他に手がかりもないし、ここは気を取り直して調べに行ってみるとしますか。うん、そうだね。行ってみるとしようか。 아니야 아니야, 이 녀석이 색약일 수도 있어. 그래서 잘못 본 걸 수도 있어. 자, 일단 배 안으로 들어가서 허락을 받아야겠죠? 들어가는 허락을 받고. 네코와 미츠카타카이. 実はそのことでちょっとお願いがあるんだ。 へえ、なんだい？ ええ、定期船の中を調べさせてほしいのよ。それってつまりこのセシリア号の中に入れろってことかい？ まあ、そういうことね。 지금까지 경위를 설명하고 고양이가 있을 가능성을 설명했다. 話はわからんでもないが、けど。 さすがに俺の一存じゃ強化できないぜ。悪いが諦めてくれ。あっさり断ってくれるわね。あっさりも何も無理なもんは無理だからな。粘っても無駄だからさっさと帰った方がいいぜ。はあ、ですって。やれやれ、まったく。 뭐...何そんなお堅いこと言ってんのよ。 오...これは... 이이? よく考えてみなさい。もし猫が船内にいたら、あなたたちも困るのよ。座席に粗相でもされたら、どうするつもりなのかしら？ それは... 確かに... で... でも、だからって勝手に許可出すわけには。大丈夫、迷惑はかけないわ。ちょっとだけ中に入れればいいのよ。だからお願い。ね。知らねえ、当たってる当たってるってば。キー、羨ましい。どう、分かってくれた？ しょうがないな。じゃあ本当にちょっとの間だけだよ。あ、あとこのことは絶対に他言無用だぜ。了解よ。자, いろ이렇게 돼서 조사를 할 수 있게 되고. 준비와 완료다. それじゃ大急ぎで頼むぜ。 자, PC판에서는 여기서 원래 한 명 더 말 걸어야 되는 게 있는데, 선장님한테도 말 걸어야 되는데, 그게 여기선 빠졌네요. 그래서 편해졌네. 들어왔고. 우와, 사스가니 크라이와네. 에, 아카리모 스베테 기에테 시마테이마스카라. 시카시, 이마니모 조객의 코에가 기코에테키소나 분위기다네. 에, 좀 부키미네. なんか化けて出そうな空気だわ。 あら、 あんた幽霊話は克服したんじゃなかったの？ ああ、もうその話はいいってば。 ほら、とにかく猫を見つけてこっからおさらばするわよ。 では、そろそろ行こうか。 セービン君も待たせていることだしね。 밤에 전기선 타는 거는 그러고 보니까 처음이네. 자, 고양이는 위보다는 아래를 좋아할 테니까 아래로 쭉 내려와서 한번 요런 구석구석 요런데 이런데를 찾아보겠습니다. 이런데 있을 것 같으니까. 어? 오, 컨테이너에 갇혀있나? 아, 그냥 잘 있네. 아릴. 미츠케타와요, 아릴. 뭐, 아이카와라즈네. 하나시데 기타토리노 고무기이로노 케이로카. この猫で間違いないわね。 よかった。 無事見つかりましたね。 まったく。 あんたのせいで随分歩かされちゃったわ。 こんなとこに隠れて 一体何してたの？ お？ 새끼? え？ ちょっくめ。 げげ！ 子猫。 かわいい。 まだ生まれたばかりみたいね。 それじゃ、 ここで産んだってこと？ ええ、 もしかすると、 そのために忍び込んだのかもしれません。 子供たちにとって、
一番安全な場所を探すために。はあ、だからって船に乗ることはないのに。まあいいわ。今は報告に戻らないと。え、そうしましょう。さぞかしおばさんも驚くことでしょうね。 아주머니네 식구가 좀 많이 늘었네. うちのアリルちゃんがママになって戻ってくるなんて。びっくりしたのは私たちの方だってば。まさかこんなことになってるとは思わないもの。とりあえず母子ともに健康なのは間違いないわ。これからも大切に育てていってあげてね。それはもちろんよ。大切な家族ですもの。でもでも、これからは大変ね。 子猫ちゃんたちの名前を考えるだけで一仕事だわ。え、いい名をつけてあげてくださいね。ええ、任せておいて。ああ、でもみなさん、帰るのはちょっと待った。まだその流れに持っていくのは早くってよ。まだ何かご用？うん。 ブレイサーさんに助けてもらうのは二度目だから。はい、これをあげちゃう。マスターピンジル획得った。おばさんが礼拝の時に愛用している道具なの。とっても気分が落ち着くから、ぜひ使ってみてちょうだい。へえ、そうなんだ。うん、ありがとう。遠慮なくいただいておくわ。それじゃ皆さんも 자, 이렇게 추가 퀘스트를 연계해서 했기 때문에 아이템을 받았고요. 이 마스터 반즈, 마스터 빈즈 이거 좋을 것 같아. 사테토, 1つ 仕事が 片付いたわね. すぐに本来の仕事に戻るわよ. 昏睡事件の調査だね. 早速再開するとしようか. 응. 길 잃은 고양이 수색을 달성했다. 자, 옵션 좀 볼까요? 방금 받은 거. 뭔가 대체할 수 없는 좋은 그런 게 아닐까. 마스터 빈즈, 수면과 혼란. 나쁘지 않네. 수면 혼란. 그러면 전투 블루는 당분간 괜찮을 것 같으니까 에스텔 주자. 투혼 머리띠 잘 끼고 있고, 앵클렛 오케이. 자, 그러면은 이제 시장 저택에 가서 여기서부터 시작을 합시다. 아까 조사하는 목록이 시장 저택이 포함이 돼 있었기 때문에 4장의 의식불명 이거 보면은 시장 저택의 메이드 리타, 그 다음에 선술집의 토르타, 아스톤씨의 루크, 서쪽 출입구의 라오. 오케이, 일단 시장부터. 정확히는 시장보다는 시장의 메이드였죠? 메이드가 여기있다. 와, 에스텔. 그리고 셰라자드산. 안녕하세요, 미레노 오바. 시장님から話は聞いてる? 예. 今回の事件の調査をしてくださるそうね. 私でよかったら何でも聞いてちょうだい. 助かります. それではまず リタさんの容態はどうですか? 예. 全く目を覚まさないわ。このまま朝になったら自然に目を覚ますといいのだけど、今は様子を見るしかないわね。そっか。リタさんが倒れたのはいつどのような状況ですか？そうね、あれは夕方の5時前だったかしら。저녁5시。私が下の台所から出ると玄関でリタさんが倒れていてね。慌てて 書斎にいた主人を呼んでベッドまで運んでもらったのよ。でも他にも同じようなことになった人たちがいたなんてね。玄関で倒れていた。その時鍵はかかってたの？確かかかっていなかったはずよ。霧の対策を相談するために主人を訪ねる人も多かったから。おほう。おばさんが仕込みをしてたのはどのくらいの間だったの？ そうね、30分くらいだったかしら。그 사이의 범행이? 大体事情は分かりました。最後に一つだけ、リタさんが倒れる前後変わったことはありませんでしたか？変わったこと？
見知らぬ人が訪ねてきたとか、変な物音を聞いたとか、思いつくなら何でも結構です。そうね、変わったことというよりも印象的なことがあったけど、台所で仕込みをしているとき、かすかに鈴の音が聞こえたのよ。鈴の音？それって私たちも聞いたあれ？とっても綺麗な音色でリタさんが鳴らしたのかと思ったのだけど、そういえば見当たらないわね。どこにやっちゃったのかしら。いろいろ参考になりました。また何かあったらギルドに連絡をください。ええ、わかったわ。あなたたちもくれぐれも気をつけるのよ。うん、わかった。ありがとね、ミレーヌおばさん。이렇게일단첫번째조사대상한테조사를했고요다음으로선술집이었죠네해결사맞아요선술집이면은1층에있진않을테고2층그런집같은데있을텐데아마선술집선술집저끝으로가서이쪽에여기아벤트이쪽에환자가아마아이고아이고여기있지않을까어여기있다아久しぶりね、エリスさん。エステル、よかった。訓練から戻ってきたんだね。心配したよ、なかなか帰ってこないんだもん。ごめんね、挨拶しそびれちゃって。それはそうと、どう、おばさんの様子は。うん、気持ちよさそうに眠ってるだけなんだけど、揺すっても声をかけても全然起きないんだよね。教区長様は心配ないって言ってくれたんだけど。そっか。私たち市長さんの依頼で今回の事件の調査に来たの。協力してもらえないかしら。あ、はい、もちろんです。何でも聞いちゃってください。それじゃあ、まずおばさんはいつどこで眠っちゃったわけ。あ、うん、時間は夕方の5時くらいだったかな。時間に比して私とお母さん、外のテラスの椅子とかを片付けてたのね。テラスの椅子を？ええ、この霧だと湿気で痛みそうじゃないですか。せっかく一階を目張りしたから、椅子だけでもしまおうと思って。なるほど。そうして片付けてる途中で、私お父さんに呼ばれちゃって、戻ってきたらお母さんが椅子にもたれて眠っちゃってたの。そっか、眠った現場は見てないわけね。うん、それで私お母さんに声をかけたんだけど起きなくて、慌ててお父さんたちを呼んで2階のベッドに運んでもらって、それでエリスさん、おいご、귀엽다。ごめんね、エステルたちが来てくれたからちょっと気が緩んじゃって。うん、分かってる、大丈夫だから無理しないで。うん、ありがとう。もう大丈夫だよ。何か他に聞きたいことはない？そうね、シェラネ、何かある？そうね、お母さんが眠った前後に何か変わったことはなかった？見知らぬ人が訪ねてきたとか、変な物音を聞いたとか。見知らぬ人、そういえばお父さんに呼ばれて中に入る時なんですけど、時計台から女の人が出てくるのを見たんですよね。女の人？ロレントの人間かしら。霧が立ち込めてたから顔は分かりませんでしたけど、不思議なデザインの服だったし、旅行者なんじゃないですかね。不思議なデザインってどういうところが不思議だったの？黒くてゆったりしてて、ドレスみたいな服だったような。やっぱりコスローリー、やっぱり霧で霞んでたから詳しくはわからないんだけどね。そっか。でも重要な目撃情報かも。アイナさんに報告しなくちゃね。ええ。そうね。ありがとうエリスさん。いろいろと話を聞かせてくれて。あ、いえいえ。お勤めご苦労様です。おばさんのことは私たちに任せて。
絶対に原因を突き止めて目を覚ましてもらうから。うん、ありがとう、エステル。검은드레스약간고스로리쪽의복장인것같은느낌이들어요살짝어쨌든다음사람은이제민가인데선술집의옆집바로이집여기에한명더희생자가있겠죠희생자라고하니까또죽은것같네그냥사람아오야마브라이토산치노에스테르짠자나이까매기와페트다오사시브리パッド、マギーおばあちゃん、ルック、大変だったみたいだね。お姉ちゃん、エステルお姉ちゃん。どうしたの、パッド。無理もないさ。倒れたルックを見つけたのはこの子だったらしいからね。そうなんだ、パッド。大変だったね。이애기들은그 FC 에서도계속나오던그나는카시우스다막그러면서놀던걔네들이죠탑도막들어가고마기사오마고사의요소와どうですか아今のところぐっすりと眠ってるだけさ。なに心配せずとも朝になれば起きてくるだろう。なんたって元気だけが取り柄のわんぱく小僧だからね。このまま目を覚まさないなんてそんなバカなことがあるもんか。マギさん。ねえパッド、ルックが眠った時のこと私に教えてくれないかな。え？私たち市長さんに頼まれて今回の事件を調べているの。パッドが手がかりを教えてくれたら事件解決に一歩近づけると思う。だからお願い。お姉ちゃん、うん、僕ちゃんと話すよ。ありがとうパッド。それじゃあルックはいつどこで眠っちゃったの？あ、うん、ルックを見つけたのは時計塔の上だったんだ。時間は5時過ぎくらいだったと思う。역시5시쯤その時僕たち霧の中でかくれんぼをしててさ、僕が鬼で隠れてるルックを探している最中だったんだ。でもやっと見つけたと思ったらルックが眠りこけちゃってて、仕方ないから起こそうとしたら全然起きてくれなくって。そっか。ところでルックのことは誰がここまで運んでくれたの？あ、うん、時計台森のパンデュじいちゃん。僕が困ってるところにちょうど上に登ってきたんだ。霧で時計の調子が悪くなってないか確かめに来たみたい。そっか、パンデュじいさんらしいな。うん、だいたい状況は分かったわ。ねえパッド君、かくれんぼをしている時他に変なことは起こらなかった？変なこと、見かけない人を見たとか変な物音を聞いたとか何でも構わないわよ。霧で真っ白だったこと以外はあんまり覚えてないかも。発着場に誰もいなかったのがちょっと怖かったくらいかな。そっか、特に不審なことは起こらなかったみたいね。ええ、そうね。二人ともありがとう。いろいろと参考になりました。そうかい、それは何よりだよ。エステルお姉ちゃん、ルック大丈夫だよね？うん、もちろんよ。パッドもこれ以上ベソかかないようにね。ルックが起きた時にからかわれちゃうわよ。うん、そうだね。僕もう泣かないよ。어호뭔가동선이그고스로리여자를본사람들이그러니까목격자가잠드는그런게아닐까싶을정도로시계탑이두번나왔고자어쨌든다음은이제미리가도방면쪽에집에보자남쪽집에이쪽아래이쪽아래여긴가이옆인가이집은아닌것같아페이트페이트짱나와결혼해달라는그다음에
마수상자? 예, 저도 그건 좀 아까워요. 이쪽? 여기도 아닌 것 같다. 어, 있다. 찾았다. 오야? 君たちは? 훌리오. 確か 에스테르ちゃんと シェラザードさんだったかしら? 에, こんばんは. 市長さんに依頼されて事件の調査に来たんだけど、 ラオじいさんの容態はどう? 에, 変わりないわ。 よく眠っているみたいだけど、 何をしても全然起きなくて。 やっぱり、 このまま朝になるまで様子を見るしかないのかな。 ええ、 今のところはそうした方がいいわ。 それで、 いくつか聞きたいことがあるんだけど構わないかしら。 ええ、 もちろんよ。 僕たちに答えられることなら 何でも構わない。 슈타게 뭐가 나와요? ご協力感謝するわ。 まず、 ラオさんがいつどこで眠ってしまったか教えてくれる? じゃ、 이 사람은? 시간は 5時半くらいだったかしら。 아, 약간씩 다르네. その扉の向こうになるかな。 扉の向こうって つまり廊下ってことよね。 첫 사람이 5시 전이었고 그 두 번째 사람이 5시쯤이었고 그 세 번째가 5시 넘어서 그 다음 이 사람은 5시 반. 조금씩 다르네요. 아, 扉を叩く音と一緒に帰ったぞって声が聞こえてね。 鍵を外して出迎えようとしたら お父さんが倒れてたんだ。 父さん 酒場に行ってたから 酔いつぶれたのかと思ったけど。 아, 그 다루요? 다루? 全然酒臭くなかったから 今日は飲まなかったみたいなの。 それなのに目を覚まさないから さすがに変だと思ってね。 그 다루 성우가 그 풀메탈 패닉의 사가라 소스케 있잖아요. 그 사람이랑 같은 성우라서 그래요. 아마 세키 토모카즈였죠, 그 사람이. 네, 그 사람이라서 좀 다른 연기를 했던 거라 그때는. 그래서 좀 어색한 거예요. 막 그런 거 하잖아요. 오까링 반갑다능 막 그런 거. 자, 어쨌든 다시 게임으로. 교육청장님, 상담이 있다면서. なるほど. 대체 상황은 알았다와. 마지막에 한つだけ 라오さんが 眠る前に 何か 変なことはなかった? 変なこと? この霧のことかい? うん、それとは別に 見知らぬ人を見かけたとか 変な物音を聞いたとか。 そういえば お父さんを運び込むとき。 ああ、 あなたも気づいたんだ。 ごたごたしてたから 今まで忘れちゃってたわね。 どういうこと? 倒れたお父さんを ベッドに運ぼうとしたときなんだけど、 かすかに 鈴の音が聞こえたんだ。 ここでも鈴の音。 방울은 다 동일. すごく綺麗な音色だったわ。 多分 誰かが外で鳴らしたんだと思うけど。 ありがとう。 いろいろと参考になったわ。 もし他に何か思い出したら ギルドに連絡してもらえるかしら。 ええ、 わかったわ。 それじゃあ失礼します。 また明日様子を見に来るね。 아, よろしく頼むよ。 자, 이렇게 네 명의 정보를 다 모았고요. 이제는 보고하러 갔다 오도록 하겠습니다. 유학사 길드 쪽에 가서 보고를 해야죠, 이제. 정보를 전부 다 수집했고 방울 소리와 시간에 약간의 차이가 있다. 안개로 인해서 동시다발적으로 이렇게 일어난 건 아니고 뭔가가 움직이면서 했다. 보고를 이제 해도 되겠지? 보고. 자, 고양이 보고. 마수. 마수. 아직도 D급. 何か依頼を達成したら。 그렇다면 대화. クラウス市長の依頼で昏睡事件の調査を始めたそうね。どう？聞き込みの様子は。あ、うん。昏睡した人の家族から一通り話は聞いてきたけど。 계속해서 탐문한다. 보고한다. 탐문. 보고를 하겠습니다. 탐문 다 한 것 같은데. 보고. 알았다와. 그래서 민나를 呼んで 일단 정보를 정리しましょう. 아마 돌아댕기면서 목격을 한 사람들인 것 같은데. 나르호도. 이러이러 調べてきてくれたわね。 특히 昏睡した人たちの関係者の証言は興味深いわ。とりあえず全ての証言において完全に一致している箇所がありそうね。 어, それって 어, 목격자의 유무, 들린 소리, 혼수 상태에 빠진 시각. 공통점은 시각은 달랐고 유무, 목격자의 유무? 이것도 있는 것도 있고 없는 것도 있지 않나? 그리고 들린 소리,
방울소리가 전부 다는 아니었어요. 이게 들리긴 들렸는데 전부 다는 아니었고, 그렇기 때문에 목격자 유무 아닐까? 방울은 다는 아니었어요. 제가 아까 잘못 말했는데 4명은 아니었고 2명인가? 아마 이거 같은데 이거 같기도 하단 말이지. 근데 공략은 이거라고 써있네. 이거 같기도 해요. 살짝 이거. 에, 마사니 소노토리네. 4인의 견인 共通すること. それは 昏睡した 순간을 목격した 人가 이ないということ. 한 명은 있는 줄 알았는데 아니었구나. なるほどな. まるで狙ったかのような タイミングで 眠った わけか. その意味では この霧も 一役 買っている みたいですね. これだけ 視界が 狭いと 目撃者も 限られるでしょうし. 霧の中から 人知れず 現れて 犠牲者の 魂を 喰らう 悪魔. そんな怪しくも 美しい イメージが 浮かんでくるね. ゾッとしないわね. その 소리が 좋더라. そうなってくると その 悪魔を 特定するのに 有効な 証言が ありそうね. ええ、 鈴の音と 黒衣の女ね。 どちらも 昏睡事件に 関わりがあると 見ていいわ。 鈴はともかく 黒衣の女の人を 見たのって 確か エリッサだけよね。 偶然って可能性はないかな。 いえ、 それはないわ。 その女性が現れた場所で何があったのかを考えるとね。 토르타가 혼수 상태에 빠졌다. 라오 노인이 혼수 상태에 빠졌다. 루크가 혼수 상태에 빠졌다. 검은 옷의 여자는 시계탑에서 나왔는데, 근데 시계탑 옥상에서 루크가 혼수 상태에 빠져 있었어요. 그래서 정답은 3번. 소. 코쿠이 노 여성이 出てきたのは 時計台から. そこでパット君が ルック君を 見つけたのよね. 確かに 偶然であるわけないか。 それじゃあやっぱり その黒衣の女の人が。 ああ、間違いあるまい。 どうやらまた新たな執行者が現れたようだ。 ち、やはりか。 原因不明の霧と昏睡が 今回のありえない現象、 そして鈴の音が メッセージなんですね。 これでようやく 敵の姿が見えてきたわね。 私はこれから各地の支部と王国軍に連絡するけど、みんなはどうする？そうね。このままだとまたいつ他の市民が狙われるとも限らないわ。夜通しでパトロールをすべきね。うん、私も賛成。交代でやれば少しは休めるはずだし。ああ、その必要はないぞ。え？夜間のパトロールは俺たち野郎どもに任せとけ。 お前らはまとめて家でゆっくり休んどけ。でも、そうね。エステルも今日は疲れたでしょ。姫様とティータちゃんを家まで案内してあげなさい。あ、うん、わかった。あのな、白里、何を人事みたいに言ってる。パトロールは野郎どもに任せとけって言っただろうが。え？お前さんとエステルには 調査で頑張ってもらったからな。代わりと言っちゃなんだが、今夜はゆっくり休んでくれや。ちょっと待って。ランク B の遊撃士にそんな気遣いは無用だわ。 シェラ君、 ここは従っておきたまえ。平気な顔をしているが疲れは完全に隠せていないよ。必要な時に休息を取るのも遊撃士の仕事じゃないのかな。そうね。知らねえ。ジンさん、 아가토,夜間のパトロール,よろしくお願いするわ。うん、任せとけ。その代わり、明日は朝からきっちり働いてもらうぜ。 그러게, 야로도모를 그냥 남자들이라고 했네. 자식들, 이건 좀 이상하니까 남정네들, 뭐 요런 식으로라도 하지. 그냥 번역을 대충 했네. 자, 그래서 今夜はもう遅いから 호텔에 가는 게 아니고 브라이트가에 데리고 가네. 네, 도대체 안타가 그러 와게? 소 경계할 것도 없어. 이 올리비에, 도대체 하렘 상태에서도 세트와 守る 신시다からね. 올리비에산, 눈이 요코시마ですよ. 맞다구. 이놈아마 스마키니してやろうかしら. ほら、スチャラカ演奏か。こんなところで何をしやがる。
とっととパトロールの順番を決めしまぞ。え？アガット君ったらお茶目さん、パトロールは君とジンさんの二人でやるっていう話だろう。そんなことは一言も言ってねえ。俺たち野郎どもに任せとけって言っただけだ。え？ほら、とっとと来やがれ。あ、アガット君、ちょっと待ってくれないか。こんなハーレム状態なんてめったにあることじゃないんだよ。君の分まで楽しんでくるから、どうか見逃して。ああ、とっとと始めるぞ。이렇게여성팀만남았습니다오리비에나라씨には아이유노가一番みたいね。しかし本当緊張感のないやつ。本気なのか冗談なのかいまいち分かりにくい人ですよね。 100% 本気だと思うけど、とりあえずティータの教育に良くない存在であるのは確かね。そんなことを言ったらオリビエさんがかわいそうだよ。知らねえ。ううん、なんでもないわ。オリビエの言葉じゃないけど、今夜は早めに休みましょう。うん、そうだね。ティータ、クローゼ、案内するからついてきて。보통이런유격사협회소속이나아니면협력하는사람은유격사협회뭐2층이나아니면호텔을알선해준다든가뭐그런게있는데여기는에스텔레집에서다같이자네요이왕온김에뭐그런게있는것같아요브라이트가카시우스와오둘이같이자네어뭔가소리가어이마노도비라노오토요네어우와이상태로돌아댕기네어잠옷이다다귀엽다どうしたの。ごめん、起こしちゃったね。戸締まりが気になったからちょっと確かめてくるわ。すぐに戻るから眠ってて。わかった。お姉ちゃん、早く戻ってきてね。겁내귀엽네。かわいい。なんだか無性にほっぺをつつきたくなるわね。おっと、いかんいかん。知らねえかクローゼのどちらかと思うんだけど、一応戸締まりも確かめよう。설마도둑이이상태로돌아다닐수있네。우와되게되게부자연스럽다。이렇게발은느린데겁나빠르니까막뭐힐리스타는것같고어쨌든한번나와보겠습니다。참고로아까성우얘기나왔으니까생각난건데저티타성우는일상이란만화의하카세박사성우랑같은성우라고합니다。클로젠자고있고세근세근네근네근다섯근다섯근よく寝てるみたい。クローゼってばヨシュアの部屋に案内したら慌てまくってたわね。ちょっと可愛かったかも。みんな、私はどうしたら。クローゼ。1950년생이라고요？렌이아니고？티타가？頑張ろうね。아니렌도그렇고티타도그렇고원래애기들목소리는할머니가잘래요？왜이렇게들나이가많으셔？애기성우분들희한하네。아相変わらずすごい霧ね。과거회상。さてと、1階を確認しよっと。1층을한번보도록하겠습니다。아짱구도좀어린아이역할은나이많으신분들이잘하나봐。자문소리가들린곳은과연어딜까어어시에라자드가깨있네。시에라네아라에스텔どうしたの。응物音がしたからちょっと目が覚めちゃって。シェラネーだったわけね。
そうだけど気配を感じて起きるなんて声優劇師らしくなったじゃない。ちょっと緊張してるのかも。なんかいろいろあって頭が混乱しちゃってるし。そっか。ねえ、何か見えそう？そうね。逆位置の皇帝、慈悲、共感、信用、障害、未熟さ。<笑>